はい、6本目のネジを外しました。これはもう明らかに長さも違うし形状も違います。頭は同じ 8mm です。これでヘッド外れるかな。よいしょっと。案外すんなり外れたな。あ、見ます？めっちゃ綺麗。見えるかな。めっちゃ綺麗。